こんにちは。今日はこのような2種類の模様編みで作るスマホケースを編みます。短めの持ち手をつけて見せる収納にしても可愛いですし、ショルダー紐やショルダーストラップをつなげるとお出かけの時にパッと写真が撮れてすごい便利なので、よかったら一緒に編んでみてください。サイズはこの横の部分が約10センチで、この長さが約15センチ。今回説明で使用する糸はケイトピエロさんのソックヤーン、ウールが 73%、ナイロン 27% の糸で、カラーナンバーは7番。コットンニート S のコラボカラー、コットン 100% の糸で、色番4番。これを一玉ずつ使います。かぎ針は6号と7号。そして、ハサミと、とじ針と、編み物用のマーカーと、手持ちで D カンのちょうどいいサイズがなかったので、昔100均で購入したこのカバンの持ち手の、この D カンを取って2つ使います。一応ね、サイズを測っておくと、ここの長さが約2センチですね。あとはお好みでタグやタッセルなどの飾りと、ショルダー紐やショルダーストラップなども1本準備します。引き揃えで編むので、この2本を重ねて、1本の糸のようにして編みます。まずは針に糸をかけます。そして作り目として鎖編みを13目、立ち上がりでもう1目、合わせて14目の鎖編みを編みます。1、2、3、4、5、14、鎖編みが14目編めました。そしたらこの鎖をくっと後ろに向けると、真ん中に1つずつ裏山が並んでいるので、これの針から2つ目の裏山から細編みを1目ずつ編みます。細編みが1目編めたら、最初の目なのでマーカーをつけておいて、そして続けて隣の裏山にも1目、その隣にも1目、という感じで順番に細編みを編みます。一番端の目まで編んできました。そしたら一番最後に編んだところにあと2目細編みを編みます。そしたら次は今編んだ目の次の目からの糸端を編みくるみながら、また端の目まで順番に細編みを1目ずつ編みます。1目編んだら次の目にも1目、そしてまたこの次の目にも1目、最後まで編み進めます。端まで1目ずつ編めました。そしたら今編んだ端の目にもう1目細編みを編みます。細編みを1目、そしたらこのマーカーをつけておいた一番最初の細編みの頭に引き抜き編みをします。ギュッと引き締めてこの立ち上がりのラインをちっちゃくしておいて、これで1段目が編めました。目の数は28目。この何目か編みくるんで、余った余分な糸端はカットして、続けて2段目を編みます。まず最初に鎖編み1目で立ち上がって、根元の目に細編みを2目編みます。で、細編み2目の増し目が編めたら、一番最初に編んだ目にマーカーをつけておいて、そして次の目から細編みを1目ずつっていうのを11目分編みます。1、2、3、4、5、6、7、
8、9、10、11。細編みが1目ずつ11目編めたら、次の目とその次の目とさらにその次の目、この3目に細編み2目の増し目をそれぞれ編みます。次の目に細編みを1目で、もう一度同じ目に細編み、したら次の目にも細編み2目の増し目、編み目記号でいうと V ですね、増し目、そして次の目にも増し目、したら次の目から細編みを1目ずつ全部で11目分編みます。1 2 3、11、そしたら最後に目が2目残るので、ここにも細編み2目の増し目をそれぞれ編みます。次の目に細編みを1目、同じ目にもう1目、そして最後の目にも細編みを2目、1目、2目、そしてまた一番最初のこのマーカーをつけておいた目に引き抜き編みをして、ちょっと引き締めて、これで2段目が編めました。目の数は34目、そして次の3段目4段目は細編みを増減なしで編みます。まず鎖編み1目で立ち上がって、根元の目に細編みを1目、マーカーをつけて、そして次の目からも細編みを1目ずつ編みます。最後の目まで細編みが編めたら、また一番最初の細編みの頭に引き抜き編みをして、これで3段目が編めました。で、4段目も増減なしなので、さっきの3段目と全く同じように編みます。鎖1で立ち上がって、根元の目から1目ずつ最初の目にマーカーをつけて、ぐるっと1周最後の目まで編んで、また最初の目に引き抜きます。今4段目まで編めました。で、この辺で一度スマホのサイズに合ってるかっていうのを確認しておいた方がいいと思います。もしサイズを調整される場合は、最初の作り目の鎖編みの数を増やしたり減らしたりすればいいだけで、その作り目の数は何の倍数じゃないといけないとかいう縛りはないので、スマホカバー以外にもいろんなものに応用できると思います。次の5段目から4段1模様の模様編みに入ります。なので5678で1セット、まずは5段目で鎖編み1目で立ち上がって、根元の目に細編みを1目、ここもマーカーをつけて、そして次はこの次の目の1個2個下、次の目の2段下に針を入れて、足の長い細編みを編みます。高さを合わせるように長めに引き出して、で、長い細編みを1目、5段目はこの通常の細編みと足の長い細編みを交互に繰り返します。なので次は通常の細編み、そして次はこの次のこの目の2段下に針を入れて、ぐーっと引き出して、長い細編みを1目、通常の細編み、次の目の2段下に針を入れて、長く引き出して、足の長い細編みを最後まで繰り返します。
ルート1周編んでいくと最後は足の長い細編みで終わります。そしてこの段も一番最初のマーカーの目に引き抜き編み、これで5段目が編めました。5段目を編み図にするならこういう感じかなっていうので書いてみたんですけど、これが立ち上がりで通常の細編みと足の長い細編みを順番にぐるっと編んできたというところで、次の6段目はまず鎖1で立ち上がったら、この足の長い細編みの左側の足1本と、この次のこの長い細編みの足の右側に針を入れて細編みを編みます。ちょっと言葉で聞くと分かりにくいと思うんですけど、引っ掛けるのでこういう感じで書いておきますね。矢印にしといて、で次は通常の細編みで、またこれのさっき右側に通したので左側が残っているはずなので、左側と次のこの長い細編みの右側の足に引っ掛けて細編みを編みます。で次はまた通常の細編み、こういう感じで引っ掛ける細編みと通常の細編みを交互に繰り返します。6段目鎖1目で立ち上がって、前段の足の長い細編みの左側と次のこの足の長い細編みの右側に針を入れて糸を取ってきて、そしてこの2本を一度に引き抜く、引っ掛ける細編みが1目編めました。でこの目の頭にマーカーをつけておいて、そして次は通常の細編み、針を入れて取ってきて引き抜く、そしたらまたここに残っている足があるので、この足と次の長い細編みの右側に針を入れて取ってきて引っ掛ける細編み、また通常の細編み、これをぐるっと一周繰り返します。最後の目に通常の細編みを編んで、それで最後の目まで編めたので、このマーカーをつけておいた引っ掛ける細編みの頭に引き抜きます。これで6段目が編めました。7段目も鎖1目で立ち上がって、今度は足の長い細編みと通常の細編みを順番に繰り返します。編み図で書くとすると、正式な編み図ではないんですけど、まあ、こういう感じで長い細編み、通常の細編みを交互に繰り返すんですね。で、こう見ると5段目は通常の細編みと長い細編みを繰り返していて、で7段目はこれが順番が逆ですね。通常の細編みからじゃなくて長い細編みから始まって通常の細編みで、これを繰り返すっていう感じです。なので7段目は5段目の逆バージョンっていうのをなんとなく覚えておくと、何度か編んだ時に思い出しやすいかなと思います。ということで7段目鎖1目で立ち上がって足の長い細編みを編みます。でどこに編むかっていうと、5段目とちょっと違うのがこの三角形の頂点の真下にある目、ここに針を入れて足の長い細編みを編みます。ぐーっと引き出して2つを引き抜く、そしてこの足の長い細編みの頭にマーカーをつけます。そして次の目には通常の細編み、そして次の目はこの下の三角の頂点の真下、ここに針を入れて
糸を取ってきてグッと長く引き出して、この2つを一度に引き抜く。でまた次の目は通常の細編み。7段目はこれを順番に繰り返します。最後の目に通常の細編みを編んだら、一番最初のマーカーのこの長い細編みの頭に引き抜き編み。これで7段目が編めました。次の8段目も鎖編み1目で立ち上がって、まずねこの6段目を見ると、引っ掛ける細編みと通常の細編みを順番に繰り返してるんですけど、8段目は通常の細編みをまず編んで、そして次に引っ掛ける細編みを編みます。でまた通常の細編み、引っ掛ける細編み。なので最後は引っ掛けるですね。この6段目と順番が逆になっただけで編み方はほぼ同じ で7段目と5段目も順番が逆なだけで編み方はほぼ同じですね。すごい難しい模様編みに見えるんですけど、実は意外と単純な構造になっています。8段目、まず鎖1目で立ち上がって根元に通常の細編み、最初の目なのでマーカーをつけておいて、次は引っ掛ける細編み、こことここですね、隣り合う2つの長い足の内側同士に針を入れて取ってきて引っ掛ける細編み。で次は通常の細編み、次は引っ掛ける細編み。次は通常の細編み。引っ掛ける細編み。これで下にひし形がこう並んでいくので、この要領でぐるっと一周編みます。最後の引っ掛ける細編みが編めたら、最初の通常の細編みの頭に引き抜き編みをして、これで8段目まで編めました。今ね5678と4段1模様が1セット編めたので、今回はこれをあと2セット編みます。なので9 10 11 12段で2セット目、13 14 15 16、これで3セット目、今編んだのが1セットですね。こんな感じで9 10 11 12 13 14 15 16段という感じでこの模様編みを編みます。なので次の9段目は5段目と全く同じで、通常の細編み、長い細編みを繰り返します。立ち上がって根元に通常の細編み、マーカーをつけて、次は長い細編み。長い細編みはこの角の真下に針を入れてぐーっと引き出して長い細編み、そして次の目に通常の細編み、とんがっているところの真下の目に針を入れてぐーっと引き出して長い細編み。この要領で9段目が終わったら、次10段目は6段目と同じ編み方、次の11段目は7段目と同じ、12段目は8段目と同じ。これで2セット目、
この要領で3セット目の16段目まで編み進めます。でこの模様編み慣れるまでは結構今何段目を編んでるかわからなくなりやすいので、で同じように数字を書いておいて、で9段目が編めたら印をつけて、10段目が編めたら印をつけるっていう感じで、編むごとにこうチェックしていきながら編むと分かりやすいかなと思うので、よかったらやってみてください。まあ、16段目の最後の引っ掛ける細編みを編んだので、一番最初の目に引き抜き編みをして、これで16段目が編めました。このひし形の4段1模様の模様編みが1セット2セット3セット編めたというところです。この辺で一応サイズを測っておくと、楕円底の中心からここまで、まあ、縁のところまでが約 6.5センチ。 そして次の段から模様が変わります。でこの模様結構ねキュッと引き締まりやすいので、かぎ針の号数をこの模様編みのところだけ6号から7号に変えて編みます。17段目はまず鎖1で立ち上がって根元に細編みを1目、マーカーをつけて、そして鎖編みを1目、そしたら次の目を1目飛ばして、次の目に細編みを1目、鎖編みを1目で繰り返します。1目飛ばして細編み1、鎖1、1目飛ばして細編み1、鎖1、最後までぐるっと繰り返します。最後の鎖を編んであと1目残っているという状態なので、このマーカーの目に引き抜き編みをします。これで17段目が編めました。続いて18段目は編み始めが鎖編み2目で、2目編めたらこの鎖にこうマーカーを引っ掛けて、そして次は根元の細編みの次が鎖編みなんですけど、この鎖の下に細編みがあるので、この細編みの頭に針を入れて少し長めに引き出して細編みを編みます。さっきのこの模様編みの長い細編みよりはちょっと短めだけど、通常の細編みよりは長めです。そしたら鎖を1目編んで、またこの鎖の下の細編みに少し長めの細編みを1目、鎖1、そしてこの鎖の下の細編みに少し長めの細編みを1目、18段目はこれを繰り返します。最後はこの鎖の下にあるのこの目にちょっと長めの細編みを編んで、そして最後このマーカーをつけておいたところに針を入れて引き抜き編みをします。これで18段目が編めました。続いて19段目はまず鎖編み1目で立ち上がったら、このすぐ下にある鎖のその下の細編みにちょっと長めの細編みを編みます。そしてこの目にマーカーをつけておいて、で鎖編みを1目、そしたらこの細編みを飛ばして、この鎖の目の下の細編みの頭、ここにまた少し長めに引き出す細編みを1目、そして鎖編みを1目1つ飛ばして、次のこの鎖の下の細編みにちょっと長めの細編み、鎖編みを1目、18
19段目はこれを繰り返します。最後の鎖を編んで、ここに1目残っているという状態で、これで一番最初の目に引き抜きます。これで19段目が編めました。まだ17段目から見てみると、立ち上がりを編んだら細編み鎖細編み鎖っていうのを繰り返して最初に引き抜いて、で18段目は編み始めに鎖を2目で、ちょっと長めの細編み鎖ちょっと長めの細編み鎖っていうのを交互に編んでいって、で最後この鎖のスペースに引き抜いて19段目立ち上がりを編んだら、まず最初にちょっと長めの細編み鎖編みで、ちょっと長めの細編み鎖編みっていうのを交互に繰り返して最初の目に引き抜き編みで、この18段目19段目が2段1模様になっているので、20段目以降はこの2段1模様の模様編みをどんどん繰り返します。なので次が20段目は18段目と同じなので鎖2で編み始めます。鎖2で編み始めて、でこの鎖にマーカーをつけて、そしてこの鎖の下がちょっとこう長めに引き出した細編みがあるので、ここにまた長めの細編み鎖1目で、この鎖の下の細編みに長めの細編み、そして鎖編み1目を繰り返します。20段目の最後は長めの細編みで、そして最初のこの鎖2目のところに針を入れて引き抜き編み、これで20段目が編めました。ここまで編めたところなので、21段目はまた19段目と同じように立ち上がりを編んだら長めの細編み鎖1、長めの細編み鎖1を繰り返して、最後鎖1で最初の目に引き抜き編みで、また同じように22、23、24、25と2段1模様の模様編みを18段目、19段目と同じように繰り返します。ずっと編み進めていって33段目まで編みました。で今何段目を編んでるかっていうのを数える方法が、一番最初にこのちょっと足の長い細編みがこう下に並んでいるので、この段が18段目なんですね。でこの長めの細編みは1段ごとにこうやって並んでいるので、この18段目から数えて18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33っていう感じで、こうジグザグに数えていくと今何段目を編んでいるかっていうのがわかります。そして最後はシンプルに細編みを2段編んで引き抜き編みを1周します。なんですけど、この次の段の細編みの時にこの D カンを編みくるみます。そして最後はこの縁の部分をちょっと締まった感じにしたいので、今回は7号針から6号針に戻して編みます。かぎ針6号で34段目、まず鎖編み1目で立ち上がりを編んで、Dカンを4目分使って編みくるみます。こういう感じで D カンを手前に置いて、この根元のこの目に細編みを1目、そして次はこの鎖のところに針を入れて D カンをくるんで2目、で次はこの目ですね、次の目に3目目で、最後の鎖に針を入れて D カンをくるんで4目目、これで D カンがしっかりつながりました。そして次の目から細編みを1目ずつ13目分編みます。1、2、3、4、12、13、
これでぐるっと一周34目のうち17目分編めたので、残りの17目分も最初の4目を使ってこの D カンを編みくるんで同じように編みます。この後半は鎖から始まるので、この鎖の下に針を入れて1目、次の目に2目、そして次の鎖の下に3、最後次の目に4。これで D カンがつながったので、残りの目にも細編みを1目ずつ全部で13目分編みます。12、最後鎖の下で13、そして一番最初の細編みの頭に引き抜き編みをして、これで34段目が編めました。ここでスマホを入れてみると、このぐらいですね。本当にあとちょっとだけ出てるので、あと1段細編みを編みます。35段目、鎖編み1目で立ち上がって、根元の目から細編みを1目ずつ増減なしで1段編みます。最初の目にマーカーをつけて、下の段に1つずつ細編みを編み進めます。最後の目まで細編みが編めたので、マーカーをつけておいた一番最初の目に引き抜き編みをして、これで35段目が編めました。引き抜き編みをする前にスマホを入れてみて、高さを確認してぴったりなサイズになったので、ここで最後に引き抜き編みを一周編みます。最後引き抜いたところの次の目から引き抜き編みをぐるっと一目ずつ一周編みます。ぐるっと一周引き抜き編みをしたら、糸始末分だけ糸を引いて糸をカットします。糸端をとじ針に通して、そしてこのチェーンの上から下に糸を通して、でこの糸が出てきているところのこの鎖の間に針を入れて糸を通して、そして編み地の後ろ側で目立たないように糸始末をします。余分な糸端をカットして、あとはお好みでこうタグをつけたりタッセルをつけたりして飾ります。ショルダー紐やショルダーストラップをつけて、今回はいっぱい作っておいたタッセルもつけてみます。この部分は同じこのソックヤーンの7番をちょっとだけ使って、でこのふさふさの部分はコットンニート S のコラボカラーの、これは一番人気の2番で作りました。これをここにつけてみますね。本当に簡単に作ったタッセルなんですけど、これ一つつけるだけで結構見栄えが変わるので、これでちょっと長いから
このぐらいかな。これで長さを調整して、これで引き揃えで編むスマホケースが完成しました。ということで今回は2種類の糸を引き揃えてスマホケースを編んでみました。少なめの糸で編めるので、余り糸の消化にもいいですし、一つあるとお出かけやイベントの時にすごく便利なんじゃないかなと思います。次回はコラボカラーで簡単なタッセルを作りますので、ぜひそちらの動画も合わせてご覧ください。今日は以上です。ありがとうございました。